富士市の富士山子どもの国では、働く車について家族で学ぶイベントが開かれました。この催しは、働く車の役割や機能を詳しく知ってもらい、親しんでもらおうと開かれました。会場にはパトカーや消防車など、さまざまな現場で働く車12種類14台が勢ぞろいしました。工事現場などで活躍するショベルカーや、電線工事などで目にする高さ15メートルほどまで伸びる高所作業車などの乗車体験も行われ、子どもたちの人気を集めていました。どうでしたか？怖くて、だけどなんか楽しかったです。小さく見ました。やっぱすごい迫力で、子どももやっぱ働く車が大好きなので、こういうイベントがあるととっても嬉しいなと思います。会場では働く車と記念写真を撮ることもでき、子どもたちだけでなく大人たちも一緒になって楽しんでいました。